マイナポイントの申請をするのに購入したユーズドの iPhone7 でポケモンスリープやユーリートークを動かしてたけど、ふと側面を見たら液晶パネルが浮いてるのに気がついて、バッテリーが爆発したら怖いなと思って調べてみたら、自分で修理ができるっぽかったから試してみたよ。Amazon で部品を探したら工具がセットになってるデジフォースさんの互換バッテリーを見つけたんだ。日本の企業が扱ってて PSE 認証のマークがついてるから安心できると思って購入してみたんよね。ホームページを見たけれど、デジフォースさんは奈良県にある企業みたいだね。届いた互換バッテリーの箱はこんな感じで、ちょっとかっこいい感じがするね。バーコードのシールに内容量って書いてるけど、Amazon のストアページを見たら内容量版しか販売されてないっぽいね。箱を開けるとバッテリーの他にもいろんな工具がセットになってて、ドライバーの交換用ビットはプラスと星型と Y 字の3種類入ってたよ。バッテリーが説明書を取り出したら固定用のシールは出てきたけど、指も含めて2枚入ってたから安心できたし、広げるとかなり大きくなる説明書は数字ら書いてる磁石のプレートと組み合わせるように作業手順ができてて、順番に作業していったら大丈夫なようになってるね。付属の工具以外に必要なものとして 500ml のペットボトルに水を入れたのとヒートガンを用意したんだ。事前準備としてバックアップを取った後、手順書にはバッテリー残量を 0% にするように書かれてたけど、待ちきれずに残り 1% くらいで作業を始めてしまったよ。放電中にバッテリーの状態を確認したら著しく劣化していますという判定になっているし、外観を見ると膨張して液晶パネルが浮いてしまっているのがわかるね。それでは交換作業を始めるよ。付属のドライバーを使ってライトニングコネクタの左右にある星型のネジを外すよ。手順書に赤文字でネジの番号が書いてるから、外したネジをマグネットシートを対応する番号のところに置いていくよ。次は液晶パネルを外していくけれど、ヒートガンで温めて粘着テープで貼り付いている部分を剥がしやすくするんだ。バッテリーが膨張した影響で剥がれた部分があるから、隙間が空いてやりやすくなってて、付属で入ってた吸盤も使ってみたけど、しっかり貼り付いてよくできてると思ったよ。ちょっと手間取ったのは、本体上側に爪があるところにある粘着テープを切る手順で、壊さないように注意しながらピックを入れたから時間がかかったよ。四方にぐるっと貼り付けられてる粘着シールが剥がせたら、手順書通りに水の入ったペットボトルを置いて、そこにフラットケーブルを切らないように液晶パネルを立てかけて輪ゴムで固定したよ。このやり方だと特殊な工具は必要なくてよく考えられてると思ったんだ。 Y 字のビットに交換してコネクタの周辺を保護してる金属プレートのネジを外すよ。手順書では3番から6番のネジになるんだね。ネジを外した金属プレートは付属のピンセットで持ち上げてマグネットシートに置いておくよ。隠れてたバッテリーのコネクタが出てきたから、付属の青いスティック型の工具を使って外すよ。プラスのビットに交換して、タプティックエンジンの下側についてる保護プレートのネジを外して、マグネットシートに置くよ。保護プレートはピンセットで外して B の枠に置けばいいんだね。3箇所あるタプティックエンジンのネジを外して、9から11の枠に置いて、コネクタを外して、タプティックエンジンをピンセットでつまんでマグネットシートに置いたら、こんな感じ。バッテリーの下側に2箇所、シールみたいなのが貼られてるから、付属の青い棒の平たい側で軽く引っかきながら剥がすよ。バッテリーを包んでいるフィルムを破らないように注意が必要だね。剥がしたシールはバッテリーを固定してる両面テープとつながってるから、ライトニング端子の方向にまっすぐ水平にゆっくり引っ張っていくよ。綺麗に剥がせたね。もう片方も同じ感じに引っ張るよ。あ、切れちゃったね。引っ
敗した時の対処法が手順書に載ってたから試してみるね。付属している青いヘラをバッテリーの横に差し込んで、浮かしながら、切れた両面テープの端っこを探すんだね。両面テープが本体ケースに貼り付いて探しづらかったから、最初から切らないのに越したことはないね。最終的にバッテリーを手で浮かしながら、青い工具の尖った方で両面テープの端っこを貼り付けながら巻いたら、取っかかりを作れたよ。先端の尖った工具を使うときは、バッテリーの袋を突き破らないように注意が必要だね。取っかかりが作れたら、そこからゆっくり引っ張ったら、綺麗に剥がれたよ。これでバッテリーを外すことができるんだね。外したバッテリーは膨らんでて、押さえると音がしたよ。交換用の新しいバッテリーと比べたら、こんな感じ。かなり膨らんでいるのがわかるね。手順書には、バッテリーを交換する前に、カポティックエンジンを戻すように書いてあったから、外したのと逆の手順で組んでいくよ。カポティックエンジンが戻せたら、バッテリーを仮埋めして動作を確認するよ。電源が入るのは確認できたから、もう一度電源を落とした後、仮組みしたバッテリーを外して、固定するのに使う両面テープを取り付けるよ。根元の黒いタブの付け根部分が、バッテリーの端になるような位置に調整したらいいみたいだね。青いフィルムを剥がして、黒いタブの下側がバッテリーの端になるように貼り付けて、黒いタブの方をフィルムを剥がして、バッテリーに貼り付けるよ。次にピンクのシートを剥がして、バッテリーを固定するけど、先にバッテリーのコネクタを本体に差し込んで、位置が合うように調整しながら戻していくよ。バッテリーを固定した後は、コネクタ部分を隠す金属プレートを元に戻して、分割した液晶パネルと本体を元通りにくっつけるよ。フラットケーブルを挟まないように注意しながら、液晶パネルの上側にある爪を位置合わせして、下から差し込んで引っ掛けた後で、四方をぐるっと噛み合わせるようにつまみながら押し込んで固定していくよ。隙間なくはめ込めたら、星型のビットを使って、ライトニングコネクターの左右にある2箇所のネジを取り付けたら、交換作業は終了やよ。今回は iPhone7 のバッテリーが膨張してるのに気がついたから、ベジフォースさんの母艦バッテリー交換キットで修理するのを試してみたよ。しっかりした工具と、わかりやすい手順書が付属していたから、スムーズに作業できたんだ。交換前にバッテリーの状態を確認したら、著しく劣化していますっていう判定だったけど、交換後にチェックしたら、最大容量は 100% になってたから、修理は大成功やよ。これで、安心してポケモンスリープで睡眠時間が計測できるね。これは余談になるけど、修理するときに本体を固定している粘着テープを切って分解するから、防水機能はなくなりそうな気がするよ。リペア用の防水テープが販売されているみたいだけれど、今回は使わなかったんだ。最後になりましたが、参考にさせていただいた情報や付録など、動画説明欄やコメントに記載させていただきますので、よろしければご覧になってください。ここまでご視聴いただき、ありがとうございました。またね。